彼らに見せてやろう。焼けた空の向こうには未来があるとな。メインシステム戦闘モード起動。
動して。聞いているな。仕上げに入ろう、戦友。前方に適正反応、艦隊が接近しています。この高度でもアーキバスが動き出した。連中は私たちを排除するつもりだ。艦隊はこちらで対処しよう。君は当初の作戦を遂行してくれ。託したぞ、戦友。進みましょう、レイブン。動力ブロック中枢に入ります。死角からの奇襲に注意を。スキルミオンジェネレーターの残り2機です。ここである程度の動力を奪えば、あとはラムジェットエンジンだけ。残りを破壊して船外に出ましょう。揚撃艦が次々落とされています。危害甚大。敵は衛星探機、識別はベスパー4、ラッシーだとは。地下で死んだはずでは。弾幕を張れ、近寄らせるな。悪いな、私を捕まえられる人間は一人しか知らない。ジェネレーター、3機破壊。
傭兵レイブ、打剣というのを訂正しましょう。この機体は、貴様は駆除すべき害獣だ。機体情報を解析。 AFP-07 マーキバスバルデンス、搭乗者ベスパー2スネイル。撃破を確認しました。終わったか、戦友。こちらもどうにか片付け。ラスティの機体反応が消失。レイブ、まだ終わりではないようです。サイレムの撃墜を急ぎましょう。